こんな体型欲しくない？みんな久しぶり。みんなはキャラメイク力入れてる？私は良さそうなプリセットをダウンロードしてきて、いい感じにいじってるんだけどね。それでね、最初に言ったけど、こんなダイナマイトボディ作りたいよね。体型自体はキャラメイクで作れるから問題ないんだけど、服を着た時、あれ？私が作った体型と違う？なんてことない？それは服ごとに体型が与えられてて、いくら自分で体型をいじったとしても服の体型になっちゃうの。嫌だよね。自分で作った体型になってほしいよね。そんな時に登場するのがボディスライド&アウトフィットスタジオ。自分で好きな体型を作れて、それをスカイリムに反映できるの。ダウンロード先は概要欄に載せとくよ。ダウンロードとインストールはモッド管理ツールですると簡単だよ。モッド管理ツールとモッドの導入方法は以前の動画を見てね。宣伝ノルマ達成。今回は MO2 を使って説明するよ。インストールはできたかな？インストールできたらチェックボックスにチェック入れておいてね。簡単に起動できるように右の起動欄に追加しておこう。編集をクリック。実行可能ファイルの隣にあるプラスボタンをクリック。ファイルから追加を選択。ファイル選択画面が出てくるから、ボディスライド&アウトフィットスタジオフォルダ内にあるボディスライドを選択。自分の OS のビット数に合わせて X64 がついている方かついていない方を選んでね。Windows 10だったら X64 ついているのでいいと思う。選択できたら終わり。OK を押して閉じて、プルダウンメニューからさっき追加したボディスライドを選択。実行をクリック。体のあらゆる部位のサイズを変更できるスライダーがたくさんあるね。左右で同じ項目になっているけど、これは重量の違いだよ。左が重量0、右が重量1。キャラ作成時にあるこの項目だね。面倒くさいだろうから右のスライドだけ動かせばいいよ。まずは素体となるボディのグループを選ぼう。一番上のアウトフィットボディのプルダウンメニューから選ぶよ。ここからどのボディを使うかを選ぶの。今回は CBB3BBB ボディアメージングを使ってみるよ。そこの中にいくつかプリセットがあると思う。ここも好きな体型を選んでね。自分の作りたい体型に似たプリセットを選んでみて、体型の確認にはプレビューを押すとできるよ。あとは自分の思いのままに体型をいじって自分だけの体を手に入れよう。理想ボディを手に入れたかな？保存しておこうね。セーブアズ。このプリセットを保存するグループを選ぶの。分かりやすいグループにするといいね。今回はCBBE ボディにしたから CBBE にチェックを入れとくね。次はこれをスカイリムに反映させるよ。ビルドをクリックするだけで OK。 スカイリムを起動して確認してみよう。できてるかな？でも、モッドで追加した装備をつけた場合、理想ボディと違う場合があるよね。次は装備を理想ボディに合わせるようにしよう。このボディを特定のモッドにだけ反映させたい場合、チューズグループを選択。チェックボックスから欲しいモッドにチェック。よくわからなかったら全部にチェックするといいよ。次に左下にあるバッジビルドをクリック。
チェックボックスがたくさんあるね。どの部位に反映させるかって感じ。ごめん、よくわかんない。全部にチェック入れれば大丈夫だと思う。これはこのままでいいと思う。これで確認してみよう。できてるかな。これでもボディが反映されない場合があるの。今度はその説明をしていくね。そこで出てくるのがアウトフィットスタジオ。ボディスライドのこのアイコンをクリック。アウトフィットスタジオが起動するよ。本当に基本的なことしか書かないから、詳しく知りたかったら概要欄に書いてあるサイトを見てね。じゃあ説明。ファイル、ロード、アウトフィット。このブロースをクリックして変換したい装備を選ぶの。モッド名と名前を覚えておかないといけないのがちょっと大変だけど、頑張って探して 1NIF を選択しよう。 OK を押すと画面にその装備が出てくるよ。さっき反映されていなかった装備はこれ。スライダーコンフォームオール。何もしないで OK をして、これをすると体型に合うように装備が変わるからね。スライダー、ロード、プリセット。自分で作ったプリセットを選択してね。これで自動でボディに合った装備になったね。まだ操作や確認することはあるけど、とりあえずこれでいいと思う。最後にファイル、エクスポート、トゥ、NIF、with、リファレンスで保存しよう。元ファイルは名前を変更してバックアップを取っておいて、保存するファイルと名前を入れ替えておいてね。じゃあ確認してみよう。自分のボディになっていたら見事変換完了。お疲れ様。わからない部分があったらいくらでもコメントしてね。答えられる限り答えるから、一緒に良いスカイリム生活を送ろう。チャンネル登録をよろしくね。